恋の意味も手触りも相対性理論も同じくらいへ空ごとなこの僕だったんだ。大人になるその時には出会えているのかな。何万とある愛の歌その意味がわかるかな。でも恋は革命でも焦燥でも天変地異でもなくて君だった。君の笑い方はなぜか寂しさに似てた。君の歌い方は今日の朝焼けに見えた。何千年後の人類が何をしてるかよりまだ何も知らない顔で笑う君を見たい。僕にはない僕にはないものでできてる。君がこの僕を形作ってる。そんなこと言うと笑うんでしょう。そんな顔でさえ見たいと思ってる。